はい、皆さんお元気でしょうか。ワンダーランズタイニーティナと魔法の世界3幕目でございます。で、前回同様ね、軽い振り返りをしたいかなと思います。まあ、今回はね、この綺麗な大海原を背景にちょっとね、話したいかなと思います。で、前回はチープスタリオンとね、ソードオブソウルを求め、まずね、シャッターグレイブバローっていうね、お墓ですねに向かいます。で、そこでですね、ドラゴンロードの手下である小生意気なゾンブスって言いましたね、アイスと出会います。おバカちゃんっていうやつ、うん、ああいうキャラ僕好きですね。で、ゾンボスと戦ってソードオブソウルを見事手に入れます。で、ブライト夫婦に戻り、お前頑張ったからサーの称号やるよということでサーのね、授与式が行われます。で、その授与式の参加中にドラゴンロードが出現しますね。で、剣を奪われ、挙句の果てにはチープスタリオン女王陛下の首が飛ぶというね、かなり凄惨な、授与式になっちゃいましたね。で、みんな大パニックですよ。もうティナもね、ギャーってなってましたけど。で、そんな中、間髪入れずに港の方で大きな音がしますね。ドカーンっていう感じで。で、みんなで向かってみると、どうやら海のね、地平線の向こうにフィアラビットと呼ばれるドラゴンロードの闇の要塞が出現していましたね。これはまあ RPG では王道みたいな感じですが、やっぱ胸熱な展開ですよね。で、そこへ向かうんですけども、船が必要だとなります。で、近くのドックマスターから船を入手するんですけども、どうやらですね、海はね、危険なところで呪われているので、出航前に吟遊詩人の祝福が必要だという話になります。ただその肝心の吟遊詩人なんですが、スケルトンとね、恋に落ちて駆け落ちしていなくなっちゃうっていうね。まあこのシリーズらしいなっていう感じですね。このスケルトンと恋に落ちて駆け落ちする吟遊詩人っていうのはサブクエあるんですかね。すっごい気になってるんですけどね。できればあってほしいとこですが。はい。なんで、じゃあ他の吟遊詩人を探そうよっていう話になって、半人前の吟遊詩人なら、ウィープワイルドダンクネスっていうね、魔法の森に向かったのを見たよということなんで、オーバーワールドに一度出てね、ウィープワイルドダンクネスを目指すことになります。ただまあ道中ですね、2、3サブクエを紹介しましたね。うん。で、その中にですね、運命的な出会い、ゴブリン弾圧反対同盟をね、旗揚げした通称 GTA4 のジャーというね、まあ可愛らしいかな声が可愛らしい、ゴブリンの女の子と出会います。で、どうやらですね、このゴブリンたちはドラゴンの神と自称するボルカナールの圧政に苦しんでいるんですね。なので、ジャーはですね、一人、反旗を翻すというね、 GTA4 を立ち上げたということですね。すごいですよね。そんな中ね、強い女の子ですね。ただジャー自身はね、弱い、まあか弱い女の子なので、どうにもできんと悩んでるところにちょうどこの主人公がね、現れる、勇者が現れるということね。まあこれまた胸熱な展開ということですね。で、まあ最終的にですね、ボルカナールっていうのはね、ドラゴンの神でも何でもなくて、ただの機械仕掛けのおもちゃでしたという、オチでしたね。まあそれでね、ようやくゴブリンやジャーというのは、自由になって解放されたということですね。いやー、良かったんじゃないですかね。なんで、今回はね、ちゃんと寄り道しないで、ウィープワイルドダンクネスに向かうってところから、始めたいかなと思います。でね、前回ね、戦っていて、感じたんですけど、装備がかなり貧弱なのと、レベルが低いので、少しね、シャッターグレイブバローで、修行しました。はい。なのでね、武器も強いのを手に入れて、あとレベルがね、15に、なっています。はい。なんで、もうちょっと道中ね、楽に進められるんじゃないかなと思います。はい。なんかもうすげえあれだな。プレイヤーが喋ってるな。喋りすぎだよ、もう。それではね、3幕目始めたいと思います。はい、ですね、ウィープワイルドダンクネスにね、向かおうかなと思っていたら、後ろのテーブルにですね、なんか巻物がね、置いてあったんですよね。なんで、こいつをね、ちょっと再生したいかなと思います。タイトルはね、設計図についてでね、冷たくするのも駆け引きのうちと書かれてますね。じゃあちょっとね、この巻物を見てみましょうか。よいしょ。エクトバートスオドウスキー、ドックマスターか。もう一度言いますが、あなたが送ってきた空中に浮かぶ船の設計図、興味がありません。なんで？そうした船は過去にも作られた。そっちの方がいいじゃん。火災の危険が大きすぎるので、はい、うちでは水に浮かぶ船だけにしておきます。海はなくならないし、うん、それにスクーナーの集会で週末を共に過ごしたからといってあなたを贔屓するわけにもいきません。また連絡して。うわー、ドックマスターちょっと怖い女性ですね。
なんかあれか、気を引くためにそっけなくして、でも週末また連絡してちょうだいみたいな。うわ、駆け引きしてるよ、怖え。まあそれであれか、空中ね、浮かぶ船の方が早いじゃんね。普通の船なのか。ていうかこの船もさ、そもそもさ、なんか後ろの方さ、ドクロマークの樽がついててさ、やばそうなんだよな。あれ、マッシュは？まあいいや。それじゃあね、ウィープワイルドダンクですね。飛びたいと思います。はい、ウィープワールドダンクネスにね、続く道を歩いていたんですが、途中でね、はい、お菓子が落ちています。まあ、大体ね、犯人は目星がついているんですが、まあ、うまい棒のチーズ味っぽいのがね、落ちていてね、通れないんですね。困りましたね。よいしょ。チーズスナックのような何か。チーズスナックだろ。え？ティーナ、ボードにチーズスナック。そうだよ、お前、ティーナ。落としてない。ほらそこ、キャラクターが認めませんね。違うし。じゃないかもしんないじゃん。どう見てもチーズスナックだろ。天から落っこちてきた強力な隕石かもしんないじゃん。しかもこれ、おお、ロックしやがった。ふざけんなよお前。え、どういうこと？そこでロックを解除するための鍵を探さなきゃね。うわー、めんどくさいことするな、もう。チーズスナックにロックがかかって鍵を見つけてこいと。マジかよ。即興で作っただろう、このクエスト。じゃじゃーん、実にしっかりと使われたんだ。じゃじゃーんじゃないよ。鍵はここで必ず見つかるでしょう。どうだか。敵はどこだ？あそこか。よし。さあ、買ってこい。おぉ、びっくりした。よしよしよし。ちょっとな、修行したからな。前回の俺とは違うぞ。よし、魔法だ。くらえ。でもあれだな、若干あれだな。敵のレベルが15とかになっちゃってっから。俺、今持ってる銃がレベル11だった気がするんで。ちょっとあれだな。慎重しないとまずいな。あ、なんか落ちた。獲得済みか。どこだお前か、この野郎。ほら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 、溶けろ溶けろ。あ、ああ、うわー、危ねえ。自爆系のやつか。勘弁してくれよ。よしよしよし、よー、あそこがちょっと遠いな。よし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 、地図を見てみましょう。上か。よっ、動くね。危ない危ない危ない。敵どこ？いたなんか落としたな。これも獲得済みのスキン。どこ行った？上か。めんどくせえとこにいるな。よいしょ。どこ？よし、いたな。動くんじゃないよ、もう。おお。よっ。どこ行った？こいつら動き回るからな、もう。よし。あとあれ？あいつは死んだな。まだか。ゾンビガンだ。よし。死んだか。よーし。これで鍵が入ってるかな？鍵じゃないのか。ん？鍵2か。しかも、トーグじゃないな。トーグがいいんだよな。スティッキーがついてるやつ。いらないと。第2ラウンドか。そうだな、これアドリブでな、突如作られたらクエストだな、これな。何が何でもね、あのチーズスナックをね、隕石だと言い張っているためだけのクエストですね。どこ行った？逃げるんじゃないよ、あなた。
ちょっと逃げるんじゃないよ、もう。なんなの？戦いなさい、男らしく。よし。ちょい。ほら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 。どこだ？お前らか。なんかいるな。よし。あれ？ここにいた気がしたけど、どっか行っちゃった？よー、上がれない。で、あっちか。あいつかな、こいつを倒せばいいのかもしれん。なんかそれっぽいよね。うわ、前段くらえ。よし、違うのか。いて、なんか食らったぞ。まだいるのか。よし、じゃ溶けろや。よし、でさあ、ちゃっちゃとナチーズスナックをどけてもらおう。この中に入ってくかな、鍵。あ、入ってますね。チーズスナックのような何か。もう、ヒナも頑固だな。で、ここのね、鍵を使えばいいのか。そもそもチーズスナックにログがかかってるってどんな状態なんだよ。チーズスナック解除。鍵を差し込むと、なんだかものすごい古代の隕石は地面から浮かび上がり、認めませんね。戻った天へと帰っていきました。天へ帰っていくってか、お前の口の中に入っていくだけだろ、これ。どうしてもうっかり落としたって認めたくないのね。ほら、やっぱり何言ってか全然わかんない。さあ、ようやくこれでね、ウィープワイルドダンクネスに入れるようになったと。ふぅ。お、魔法の森って感じがしますね。たくさんなんかキノコが生えてるけど。さて、ウィープワイルドの奥深く、空気中のソウルエネルギーが重くのしかかります。はい、そう、ここはダンクネスです。ダンクネスか。もしかして湿地帯じゃないのか。ならもっとこうジメジメしてるかと。そうね、あんまりジメジメしてる感じではなさそうだけど。よいしょ。半人前の吟遊詩人ってどんなやつなんですかね。なんだ。周りの木々が枯れ始め、横からキノコがめっちゃ生えてきました。ほら、めっちゃジメジメ。それってどのぐらいだ。数値で示してくれ。でかいキノコが突然生えてきた。あ、え、ジメジメでネチネチした男ね。マッシュルームがいるよ。おい、マッシュボー、これお前の故郷なんじゃないのか。なあ、泥と菌類のルツボ。これほどジメジメした場所は初めてです。これは話せる？敵かな？ああ、敵だー。すごい勢いで向かってきた。怖い。なるほど。うわー、ちょっと凶暴だな。いや。そうか、本来やっぱりな、マッシュルームは凶暴なんですね。よし。まあ、頭がでかいから、あれだ、狙いやすいわ。はあ、そうか。これ多分ね、マッシュボーの故郷なんじゃないの？なるほどね。あ、自販機がある。とりあえず、弾を補給して、なんか杖持ってっかな。道具系が欲しいんだけどな。ないか。こっちは？まあ、いっか。なんか敵が落とすだろう、きっとな。で、こっちか。ところで、今んとこどう？楽しんでくれてる？いやー、楽しいですね。最高に、生かしたゲームじゃないですか。あー、すげえとこ。あー、やばい、出てきた。なんかすごい頭になってるな。ちょっと、うちわっぽい感じだね。危ねえ、なんか、あ、こいつらもやっぱり小袋投げてきますね。いて。ちょっと、その小袋いてよ。で、もうなんか、まだいるの。
ひどい死に様ですね。ふう。星5評価。真っ黒な星に。わあ。いろんな形のね、あれがいるんですね。マッシュルームがいるんですね。様々なものを奪ってきたのに、はい、未だ満たされない。こっちでいいのかな？ああ、ちょっと待って待って待って。うわ、来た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 。すっごい距離来るんだよな。危ね。あいつあれか、自爆系か。よし。速攻キノコが入ってくるな。気持ち悪いな。早すぎだろ、入ってくるの。よし、トルネード食らえ。よし。ガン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 。おお、キノコとキノコが殴り合ってますね。結構肉弾戦なんですね。あ、強いけど白か。やや戦い方がプロレスラーっぽいんだよな。お互いをさ、引っ張って合ってさ、どっちが最後まで立ってられるかみたいなさ、そんな感じのね、ファイトスタイルなんだよな。面白いですよね。よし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 。どこ行った？で、ちょっと待って、どっちよ？ん？間違ってるか、もしかして。合ってるな？このまま道なりでいいのか。よし。あ、なんだ？なんか光ってるな。お。あ、ニュージー人か。誰？うん、お前かー、道具のおっちゃんだ。久々だな、おい。もう毎回出てくんな、お前な。もうお前もプレイヤー側でいいんじゃないのか、もう。すごいな、これ。え？切り株をくっつけてるの？いやー、道具のおっちゃん出てきたわ。まあ、毎回出てきますけどね。あ、そうか、キャラクターで出すの忘れてた。よいしょ。話しかけてみるか。もう大体ね、言うことはわかりますよ。うん、爆発だとか言うんだろう。金の土石流よ。うん。あなたの助けが必要なのです。金の土石流。すげえ格好だ。味方とは到底思えない。俺が愛する者は世界に2つ。はい。でっけえ爆発。しかも2つじゃないし。リュートなのか、エレキギターじゃないんですね。知るか、こいつはパッキン強力な魔力を持つ森の木で作られてる。ほう。フェアリーパンチパーザーとのボディービル対決で勝ちた。なんだよフェアリーパンチパーザーって。そっちもすげえ気になるけどな。え？ん？何何？パッキンで何？パッキンって言えないからパッキンっつってんの。うわぁ、リュートだけに地味ですね。ボロロンって言ってますけど。パッキンクリスタルめって言ってますね。あ、このクリスタルはソウルエネルギーを吸ってんのか。これドラゴンロードが作ったんだな、きっとな。なんだ、どこだ。お、やばいやばいやばい、来たな。まあこいつらを一掃すればいいのか。任せておけ、この野郎。おお、すぐにカバーするからな。どこ行った。いたいたいた。どこどこ。いたいたいた。ちょっと待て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 。よし、怪人突破。わっ、ね、こっち来んなよお前。しかしエフェクトが大きすぎて敵が見えないよ。よーし、どうだ、毒っぺは痛いだろう。よっ、あ、これためなんだ。よし、これ使ってえな。どうよ。あ、なくなった。なんか落ちてる。獲得済みか。あ、あっちから出てきてるな。よー。よし。
とりあえずこのクリスタルを全部破壊すればいいってことだな。おいっぱい出てきたの。よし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 、みんな消滅しろ。どこ？まだいるな、結構。ほっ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 、よっ、あっちにいるか。よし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 、ちょ逃げるんじゃないよ。よーし、こんなもんで、あっちか。うん、やっちまえマシュボー、いっけー。よーし、いてててててて、なんかあれだな、ショットガンみたいなの撃ってきてるやつだよ。よっ、いった。で、汚れたイバラを破壊する。これかな？これ撃てばいいのかな？うん。リュートってビンビンするもんなんですか？はい。で、これで頭部についていくのか。あ、なんか落ちてる。あ、これ強いかな？もっとか。弾がねえんだよ。みんなそういうことしてる。うわぁ、ミミックだ。ちょっと待って、トークのおっちゃん。待って待って、ごめんごめん。ミミック出てきちゃった。よしよしよし。よーし。あ、すんごいお金手に入った。これは？あ、頭部アクセサリー、センチュリオンスタイル。あ、いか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 。トークのおっちゃんが戻ってきちゃったよ。すまんすまん。さて、敵に苦しみを。マシューボーはちょっと戦っちゃってるけど、まあ、いっか。お、戻ってきたな。しかし危険な森だな。これあれだね、魔法の森でこんなにキノコがいるってことはなんですかね。魔法の力でキノコっていうのはなんかああなったのかな。あ、ちょっと待って待って。よし、今度はここか。会場はここだな。よーし、トグのおっちゃん。ちょっと、リュートとさ、リュートその第2弾。ボロン、ボロン。なんか閉まらないけど。よし。あ、おい、どこだ？ん？あっちか。あっちから結構。よしよしよし。あぶねあぶねあぶね。いよー。よし、どこだ？あっち側にいるな。おい、結構多いな。うわ、危ない危ない。この野郎、横からバンバンと。で、お前か。よし、ん、まだいる？あ、いたな。よしよしよし、よーし。どこ次は？こっちか。うわ、ちょっと待って。よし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 、一体何食らったんだよ。まずい。よっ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 、おー、盾野郎がっていって、ちょっと火力たっけーな。敵のレベルもな、16になってるからな。よし。よっ。何？うるさいね、もう。よしよしよし。あとは？あいつか。よーし。まだいる？どこにいる？あ、いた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 。うん。今度は？あっちか。行くぞーマシュボー。全滅させろ。よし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 。トーグのなー、ちょっとなー。
あ、レベル上がった。レベル16になった。よし。レベルね、同じレベル帯のね、武器が欲しいですね。このね、スティッキーのね。で、壊せばいいのか。うん。ちょっと待って、ポイント振りたいですね。今、レベルが上がったから。何振ろうかな。純粋にちょっと射撃ダメージ上げとくか？アビリティダメージもいいけどね。まあいいや、とりあえず、普通にね、射撃ダメージ上げときましょう。で、あと勇者ステータス。判断力、ステータス効果ダメージ。ああ、エレメンタル系のダメージに影響するのか。上げとくかな、じゃあ。よし。はい。なんすか。好きです。ええ、好きです。だと思ったぜ、勇者。お前に会えたのはバッキー運命だ。いやー、やっぱ闘具でしょう。銃は。俺に続け。ティーナ、手に持ってるのは何？別に。やばいな、ちょっとティーナがね、悪いこと考えてそうだな。よからぬことを企んでいるな、うん、我の予想が正しければ騒がしくなるぞ。もうなぁ、ドラゴンロードとさ、ティナに挟まれてますからね、主人公ね。よし、よし、これ樽が怖いんだよ、これ。待って、あそこにもいるな。いてー、あいつか、ふざけやがって。あの野郎ワープしやがったの、どっかに。よし、凍ったの。うん、まだ出てくるのか、すっげーな。よし、ちょっと横から狙おう。ちょっと待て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 、で、アーチャー。よしよしよし、もう何も見えないエフェクトで。よし、倒したか。なんか強い武器ねえかな。あ、トーグだ。なんだこれ。いってなんだよ、お前か。よ、うん。で、まだいるな、結構多いな。あなたの行くところを知っています。よーし、まだ地図を見てみましょう。行ったな。バックハッツ最高って言ってます。行け、乗り込め。道具が味方だな。とりあえずな、怖いものは何もない感じがする。よし、もうすぐ森の心臓部。心臓部かってことはボス戦かな。あ、ボス戦な感じだな、これ。その時、血毛まで通りそうな悲鳴が霧の向こうから聞こえてきました。マジかよ。あ、本当だ。怖いですね。ジェイコブス。ないな、気の利いたのはな。とりあえず、ガラクタを処分して。あんまいいのがねえな。よし、マシュボ行くぞ。ボス戦だ。ちょ、マシュボ行くよ。さあ、どんなやつかな。恐ろしい姿を現したのは、バンシーだ。バンシー、やばそうだな。おお、怖っ。やれやれ。さて、どんな感じだ、バンシー。ちょっと攻撃を見ましょうね。よしよし、
うわ、危ない危ない危ない。なんか電撃系を撃ってくるのか。よしよしよし。よっ。あいつ飛んでるから当てにくいな。あれどこ行った？え、何？何？嫌な感がするけど。なんだなんだなんだ、なんか飛ばしていって、あ、こういう芸か、サスケか、始まったぞ。これしゃがむんだな。で、青がジャンプめんどくせえな、おい勘弁してくれよ、もうこういうの。ちょっとバンシーが上気味だから頭当てにくいな。危ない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 。おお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 、ちょっと待って、落ち着いて、バンシー落ち着いて、いいよー、いてー、いって、ちょっと待って。よしよしよし。いいぞ、いけ、マシュー。当てにくいよ。よし。あ、消えたな。これまたあれか？あれ、どこ行った？なんかドグロが飛んでるけど。これまたサスケのお時間か？マジかよ。すぐに順番が回ってきます。あいかん、あぶね。で、次はしゃがむ。次、ジャンプか。よし。しゃがむ。いてー。何食らったの、俺、今。ちょっと待って。頼む、マシューボー。俺を落としてありがとう。くっそ、もうよ。危ない、危ない、危ない、危ない。ちょっと、あれだな、ドクロがうざいな。いって、ちょっと待って。こいつらがちょっとなんかうざいんだな。あぶねー。ちょっと待って、ずるくないそれ。それはずるいよ。おぶねえ。痛すぎるんだけど、攻撃が。なんとか生き残ってるけど。うぅ、ちょっと待って。やべえ、死ぬ。ちょっと待って。またあれか。よっしゃ。いかん、ジャンプじゃなかった。ちょっとしゃがむ、ジャンプ、ジャンプ、もう一回ジャンプ何このゲーム、やめて、ちょっとやめて、わけわかんないから。ちょっと待って待って待って、長い長い長い勘弁して、もう、うー、またジャンプだ。ダメだった、間違えた。頼むよ、ありがとう、マシュー。あったけ、あったけよ、マシュー。うー、助かった。うー、頼りになるな、キノコ。あとちょっとだ、頑張れ、マシュ。よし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 。俺とお前の力をな、集結させればどんな敵だって。やっべ、ちょっと待って、マシュ先生、お願いします。ありがとうございますありがとうございます。ちょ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 、それがずるいんだよ、君。あ、やばい、また始まる。くそー、ちょっと武器のレベルがな、ちょっと低いからな、火力が出てない感じがあるな。これで終わってほしい。よし、終わった。危なかった。なんかいろいろ出てるな。いて、こうしてついにバンシーの悲鳴はやみました。ふぅ、さすがだな、バンシーは高レベルのキャラさえ瞬殺するという。マジで？実は昔付き合っていたのだが、あら、元カノ？ウィルストロームの元へと去った。無理もない、あいつはいい男だ。うるせえな、邪悪なパッキン野郎め、うん、俺の魔法も親友も奪いやがって、もう何も引ける気がしねえ。そんなこと言うな、トーグ。トーグが泣いている、男泣きだ。あれ？こっから出してくれ。パンチバーザーお前だったのか。汚い心臓部の前にぶら下がったクリスタルから聞こえてきます。お前かよ。誰だっけ、ブリックか。ちょっと待って。え、どうすればいいの？あ、ここに撃てばいいのかな？よいしょ。え、どこにいんの、ブリック。おお。今回フェアリー系何この絵面ちょっと設定おかしいだろう。え、
はい、怖いよもう。何これ、ちょっと可愛くしてるけど。うーわー、マジでブリックかフェアリーか。知っている？なぜです？直接会うのは初めてだがな、俺はフェアリーパンチファーザーだ。フェアリーパンチファーザー、ティンカーベルですね。ごっついティンカーベルだな。今まで勇者には何度も会ってるからな。はい、すぐにわかる。魔法の竜と直せますか？船を祝福するのに使うのです。あ、そうなんだよ。直せるかだと、うん、はぁって言ってますね。いやだこんなティンカーベル、俺より強そうなんだけど。ん、答え出した。おお、なんだ、おおおお、なに、やったぜ、うん、俺のニュートもパワー全開か。もちろん、ポロンとやってみろ。ポロンとやってみろ。あ、音が良くなった。ご機嫌じゃん。あれいなくなった。リフが激しすぎてテレポートしちまった。ありがとうよフェアリーパンチファーザー。じゃあ港で待ってるぜ。あ、これでな、港にこれでいけんのか。ニューバリアの道具がいました。いやー、ちょっともういろいろあったな。いや、久々ですね。これね、ボーダーランズ1のプレイアブルキャラクターブリックですね。今回はティンカーベルとして登場か。すげえ格好だ。一応体裁をこれで整えてるつもりなのか。この可愛らしいスカートは。じゃあとりあえず行くか。ね、これで海を渡れるのかな。ようやくふざけた祝福とやらができるな。ふざけてない。いやー、いろいろ大変だったな。そのルールがふざけてんだ。で、どこだったっけ。クエストを進めたい。こっちか。おやおや、仲間悪いか、うん、貴様の物語の行く末も港に浮かんだ死体同然だな。いやー、マッチョめ二人に囲まれてね、一時はどうなることやらと思いましたけど。あ、いましたね、東郷のおっちゃんね。さて、祝福をねしてもらいましょう。さあ、素晴らしき船はどこだ。これっすね、これっす。それなら、はい、そこにあります。そんなパッキンな船で海に出るんだ。東ですよね。なんてドイツもこいつもバルサーリャン語を悪く言うんだよ。だって船じゃないもん、こんなの。クソみたいな船だからでしょ。違う、クソなのはルールの方だ。これはイカだって言うんだよ。おいおいおい、はい、パーティーが分裂してやがるな。こんなパッキンのバイブスで船を祝福できるかってんだ。ほう、まずはセッションだ。え、セッション、フィード刻め。何、なんだこれ。生かしたビートを刻む。トントコトコトコトントコトコトコってなってますけど。このレフレってバレンタインは勇者気分を味わいたくて B&B をやってるの、うん、楽しむためには多少ルールが邪魔だって思うこともあるわけ。バレンタイン意地悪で言ってるわけじゃない。私はルールがあるからバンカー&バットワスが好き。現実世界ではめちゃくちゃなことばかり。あれですね、フレッテとバレンタインはちょっとあれですね、まあ仲が悪いというか考え方がね合わなくて衝突する時があるんですね。いいぞいいぞ、次はハーモニーだ。マキセサイザーを鳴らせ。マキセサイザー、これか。バイブスチェックってなんすか。バイブスチェックってなんですか。現実逃避のためにやってるのかもしれない。現実世界じゃ残りの燃料だ。なんかこの3人は3人で真面目なことを言い始めたな。ここなら俺にも目標がある。新しい船を作って。そうだな、そうだ、現実はクソゲーだけどゲームの中ではみんな勇者になれる。させた大バカ野郎じゃなくて、おい、なんだこのふざけた展開は。すいません。あと少しだ、足りないものはあと1つ。なんだチンチンってなんだよ。チンチンってなんだよ。それいいのか、チンチンは。何これ。ん？何これ。もう、このゲームを最大楽しんでるのはこいつだろ。あれ？なんだこれ？大きくなるの？おう。フレッテ、俺約束するよ。これからはもう少しルールに気を配るって。ありがとう。私もちゃんとクエストに協力するし。
マルサーニャ坊ちゃん。ああ、よかったよかった。仲直りしましたね。ブッチュバイブスが強すぎるじゃねえ。どうせ爆発すんだろお前、知ってんだよ。はい、どうなんの。え、何何何、え、何、あ、俺の船が、何何が起こってるんだ。は、おお、ちょっとちょっとちょっと、何これ。マジックミサイルはそうやって使うんじゃない。クジラはどうなったんだよ。おい、大陸間弾道ミサイルが出たぞ。おお、え、何何が起こったの。うわー、何してくれてんだよ。うおー、ちょっと待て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 、津波が。お前ふざけんなよ道具。え、どうすんのこれ。ちょっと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 ちょちょ、うお魚。こうして悪しき海は倒されました。ううになられた東方人物いっぱいの物語はまだまだ続きます。もう終わりでいいんじゃないか。これ世界の終わりだろう。13の地獄で焼かれるが。うわー、ちょっと待って、海が吹っ飛んだ。バルサーニャ号よ、なんて悲しい最後なんだ。美しき乙女のかけらよ、安らかに眠ってくれ。船に乗って大海原をかけるんじゃないの。海がなくなったってことは、ドラゴンロードのピラミッドまで歩いていくってこと。ボムボヤージュって書いてありますね。ただし水はなくなっても海の危険な連中は。ダメだ、こいつが関わるとろくなことが起こらない。なんか、うん、スロットがアンロックされたな。今度アミュレットが装備できるようになったのか。あ、なんだ、サブクラスがアンロック。え、なにこれ。スキル画面を開いて、残り5つのプレイヤークラスのうちから1つをスロットに入れられるマルチクラスが解禁。え、マジかよ。ちょっと待て。そしてこの顔でやる。ドヤー。めちゃくちゃだよ、あんた。はぁ。まあ、いや、とりあえず、なんかいろいろ起こったけど、サブクラス？はい。あ、ほんとだ。あ、今回はこうやってクラスをね、あ、増やしてってビルドを組んでいくのか。え、ちょっと待って、これ、悩むな。どうしよう。サブクラスをセット。え、ちょっと待って。あ、こっから選ぶのか。残り5つの間からね。え、何も決めてなかったわ。クローブリンガー、スペルショット、グレイブボーン、スタボマンサー、バーザーカー。これあれか、自分のクラスをもう一個選ぶことはできないんだよね。意味ないもんね。それだとね。どうしようかな。スタボマンサーは絶対強いんだけどな。でもな、ちょっと待って。コンパニオンが他のクラスでもあるけど、例えばこれデミリッチとかコンパニオンですよね。これ選んだらあれなのかな？コンパニオン二人連れて歩けるのかな？ちょっと待って、他にコンパニオン持ってるやついたっけ？あー、ワイバーンか。はいはい。でもこっちあれか、ハンマー系で近接なんだよな。俺のキャラってさ、アーチャーでさ、長距離系だからさ、ちょっと合わない気がするな。どうしよう。これにしようかな、グレイブボーン。これ後々、やべえ、ビルド間違ったってなった時にクラスとか変えられんのかな。ポイントはね、振り直せるのは知ってるんだけど。まあ、いっか、初回だしね、1回目だからね。じゃあこのね、グレイブボーンを、サブクラスでね、セットしてみたいと思います。よし。さて、そもそもこれどんな、あれなんだ？感じなんだ？なんかトリッキーだよね、こいつね。連れているコンパニオンの数に応じてフェイトメーカーのダメージ量が増える。あ、これいいんじゃないの？そもそもさ、
コンパニオンで2、あ、増えてる、マジか、え、デスリッチどこ、あ、いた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 、いいね、やばい、これで3人パーティーになった、楽しい。ちょっと君もなんかあれだなマイペースだな、もやもやする、あ、ちょっとすっきり、あ、こういう系で喋るんだ、渇望しているのですね、へえ、もうすぐです、いやこれでまたね楽しいね、珍道中になりそうですね、あなたにもいいところはあります、ね、そばに、じゃあポイントを振るんだけど、これなんだろう、ダイブの一部を消費することでダークマジックアビリティダメージを与え、近くにいる敵全員にダークマジックステータス効果を付与、なるほどね、じゃあなんか振ってみましょうか、このコンパニオンの数に応じてダメージ量が増えるっていうのに振ってみましょうね、よし、でどうしようかな、これな、まあいっか、よくわかんないし、さて、なんかアイテム手に入ったかな、よし、これのスキンは解放しちゃって、これいらない、あー、これな、なんかどっかで拾ったんだよな、これどこで拾ったんだ、レベル13だから多分ゾンボスあたりで拾ったのかな、ちょっと武器も弱いからな、また強くしないとな、レベル15、あ、これいいんじゃない、ちょうどスポアウォーデンとね、グレイブボーンだし、これにするか、グレイブボーンだよね、うん、ちょうどいいや、で、あとは武器か、あ、武器全然あれだな、いいの手に入ってねえな、で、ここが空で、あ、はいはいはい、あ、そういえば、ボルカナールのね、この、何、花ピアスだよ。そうだよ。これつけとこうか、とりあえず。これ、どんな力があるんだ？死んじゃうとか一体どんな神様？あー、スラムを実行するとあれか、ファイアボールが出るって感じか。これ、なんか、使い勝手によっては、どうするんだっけ？近接をするんだっけ？違うな。スランプどうやってやるんだったっけな、おっしゃったよ、こうか、あ、これでファイアボールが出るんだ、いやー、ちょっと使いにくそうだな、これ花ピアスどうしよう、こっちの方がいい気がしてきたな、こっちにしようすまん、じゃあちょっとな、使い勝手かな、これもないのか、で、武器が3つ持てるようになったんだね。なるほど。了解、了解。で、あれ？俺まだポイント。あ、スキルポイントめっちゃあるやん。まだあと2つもあった。え、どうしよう。どうしよう。これ下まで伸ばすか、こっち行くか。まあ、コンパニオンをね、二人連れて強くなるから、振っちゃってみるか。三つ。はい。で、勇者ポイントと、クリティカルダメージでいっか。よくわかんないしな。で、これから、予言を読む。どこ？え？あ、ここ、降りれるのか。いやー、っていうかよ、ブライト夫婦のこの海の底に、まさか大陸間弾道弾がね、仕込まれてると思いませんでしたね。俺の船どこ行っちゃったの？ひでえ。ひどすぎる。ドッグマスターとは何だったのか。で、これをまたあれか。語り部がな。フェイトメーカーは歩み続ける。うん。鋭い牙を向く闇を、行く手を阻む山を越えて、そこにクエストがある限り。これあれですかね、語り部の声優さんの声って、あの、ワンの時のローランドの声ですかね。ティナがね、一番こう、まあ、愛するというか、キャラですけどね。じゃ、行くか、マシューボーナー。あと、新入り。デミリッチ。もうみんなもう、好き勝手動くな。ちょっと待ってくださいよ。インタラクトしたいんですよ。記録更新なるか？出た！自己新！ちなみにタイムは測ってないぜ。練習だからな。
故郷に勝利を持ち帰るまで励みなさい。やべえやつしかいねえやもう。あいつがめちゃくちゃなのは知っていたが、うん、めちゃくちゃだね。軌道修正するために海を丸ごと。いやーちょっとね、想像してなかったよ。ゲームとはいえ、やっていいことと悪いことがあるぞ。だよな、やってることがさ、ボスよりもえぐいもんな。ここだからあれでしょ、海の底だったんだけど、トーグのおっちゃんがね、全部吹き飛ばしちゃったから。はあ、なんだこれ、サブクエかな。あんたに白羽の矢を立てたわ。かっこいいですね、なんか。え、ちょっと喋れないんだけど。よし、あ、レジェンダリー棒、マジでこれ手に入んのかな。うん、私はレイラさん、ワンダーランズに名を馳せてるけど、はい、伝説になりたいのよ。アンデッド軍がレジェンダリーボーの在処を見つけたって噂を聞いた。それがあれば本物の伝説になれるわ。マジかよ、欲しいなそれ。手に入れてきてくれる。任すとけ。でどこ、あっちか。うわー、だからほら、サンゴ礁とかがありますよ。もともとね、海の底だったからさ。井戸があるの。よし。え、なになになに、あ、エンカウントしたのか。すっかり忘れてた、このゲームエンカウントがあるって。いいのか、今俺はコンパニオンが2人いるぜ。よう、元気か。どこだ、いたな。よし、戦ってこい。人間型か。あ、なんか投げてきた。あ、いって、ちょっと待てよ、もう気づいた。気づいたら囲まれてるってどういうことなんだよ。ちょっと、本当にもう勘弁してください。しかもレベル17だ。よしよし、いけいけ。これあれか、コンパニオンが2人いるってことは、死んだ時の蘇生が、あれですよね、確率的に2倍になるってことですよね。てか、痛すぎねえか、おい。めちゃくちゃ体力減るんだよ。ちょっとこれ本当に早々に武器を更新しないとやばいな。よく喋るコンパニオンだな。よし、いいぜー。うふふふ、光つきる。くっそ、いや、コンビっていうかさ、トリオだからさ、あれだよね、東京03みたいなもんだよね。これ誰か角田なんだこれ。カクタポジションは誰なんだ、こいつかな。デミリッチか。よし、ふぅ、よーし。なんかちょっと武器更新してえな。なんか使うか。そっか、そういえば3つ武器が持てるから、これ。あ、弱そう、弱そうだよ。まあいいや、とりあえず使ってみないことに分からんからな。2ラウンド目か。あ、違うの。あ、違う。今、エンカウントしただけだ。なんてこった。勘違いしてた。で、これを取るのが巻物入手。巻物にはアンデッドのセレブ界隈で起きたいやらしい話題やいけない出来事。そうなんだ。アンデッド界にもセレブ界ってあるんだ。目を引く話題がありました。うん。レジェンダリーボーがラッパーグロットで見つかったというのです。はい。よし。あそこか。なんだこれ。もういろいろあるな。魔法の豆が話しかけてきたな。まあいいや、これはちょっと、これ終わらしてからしましょうね。アンデッドのセレブか。なんだろう、骨にエルメスのマークとか入ってんのかな。どういう理屈なんだろうか。多分そこよ。ん？探して。みんな始末していいわ。はい。おっと、いきなり撃ってきた。行け、みんな行け。これどう？ちょっと、あ、こういう系か。まあでも火力は高えな。うん。ただちょっと使っててあんまり楽しくないんだよ。どこ？どこよ？どこにいるんだ？お前か。あー、でもやっぱり、うん、レベルの適正的にね、
高いんで火力が通りますね。あ、攻撃的じゃない。よし。よっ。お前か。当たらないな。あなたにもいいところはあります。そばにいれば。どこだ。あ、これじゃないのか。あ、なんか地面にあれなんだね。投げるとコンパニオンが出るのか。あれ、このコンパニオンはさ、さっきのさ、コンパニオンの数に応じてっていうのあれなのかな。適用されるのかな。これ。これはコンパニオン扱いなの、扱いなのか。さて、ここにレジェンダリーボーがあるのかな。さあ、どんな感じか。まだか。この先か。ん、どこ。邪魔者を排除しちゃって。はい、レジェンダリーボー欲しいよ。ほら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 、行くぞ。ほら、やろう。どこ行った敵。どこ、あっちか。よしよしよし。よっ、敵はどこ。あっと来た。こよし。後ろにいるな、バカめ。あ、いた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 。これあれなら、いろんなところにこうやってね置いて、こいつを召喚すればちょっとあれなんじゃないか、助けになるんじゃないか。よし、いってえなあ。もうどこにいる、あれか。こいつ倒せばいけるかな。よし。ぽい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 。なんかあのね、モダランスリーの時あれですよね。前員かなんかがぽいぽいビルドで強かったですよね。よし。どこだ。もう待ちきれない。これか。さーて、どんな感じなんだろうね。ちょっと期待しちゃっていいの。言葉を見失うよ。そうでしょ。嘘だと言ってよ。ちょっと。これよ。これよじゃないよ。私をさらにイメージアップさせてくれる伝説級スタイル。ありがとう勇者さん。あ、ごめんなさい。サインはちょっと。こいつをバイブス上げ上げでぶん殴りたい。レジェンダリー防体なんだね。もう、そうなるとこいつも話しかけたくないな、もう。なんかすべてのさ、クエストがさ、トローに終わる感じがしちゃって。まあ、でも、なんかな、気になるっちゃ気になるんだよな。魔法の種だしね。手を貸してくれ、勇者さん。はい。あ、ジャックと豆の的な？豆の木を登って。まあ、助けてあげるかしら。はい。風を感じたりしないからな。そしたら何が起きたと思う？俺の下で海がドカンと爆発したのさ。そうだな。そんで今じゃここで私に焼かれて、これじゃ入り豆になっちまう。美味しそうじゃん。これ頼みたいんだが、その、はい。俺をよそに植えてくれないか。なるほど。こいつをどっかに植えればいいのか。ラッキーだったよ。正直もうダメかと思ったんだ。それじゃどこかいい場所を探そう。これがその発芽する場所。やべえな、もう。わかりやすいぐらいにやばいぞ。これちょっともう。ああ、もうめんどくさいことになりそうだな。もうトラブルの匂いしかしない。この豆。おい、豆。はい。根を張るのにな。あっちの方
か。いやオンに切るよ。そう、もう中みたいな喋り方しやがって。よっ。ああ思った通りだ。悲鳴が聞こえますね。あ、パンチパーザー。街全体が持ち上げられちまったんだ。生かすぜっていうとこだが。そうですよね。ブリックって言うと何でも生かすぜって言いますよね。俺は植物が好きだからよ。で、調べてみたんだが、ここの植物は相当な悪だ。街の人たちを襲ってやがる。マジか。というわけで、助けに行くぞ。まあ確かにな。俺が撒いた種って感じはするけど。ああ、これめんどくせえことなりそうだな。ん？タングルドリフトでいいのかな？実際、豆の木の上はとんでもない惨状となっていました。うわぁ。なぜなら、魔法の豆は、ワールドだったのです！大変だ！でも大丈夫。さあ、リフォームが終わったドリフトウッドの町で冒険が待ち受けているよ。なるほど、ドリフトウッドね。うん。うわ、大変なことしちゃったな。成長すんの、あえなあえ。まあ、しょうがねえや。まあ、俺もちょっとね、責任を感じてるから。この豆を倒すって感じかな？あ、自販機がある。よし、ガラクタ打って。こっちか。なんかあるかな。微妙だな。まあいいや、進もう。で、どこ行けばいいんだ？あれ？ちょっと待って。上か。どんどん上がっていけばいいんだな。どっちだ？こっちか。この邪悪な姫、枝切りバサミで切ってやろうか。なんだ。あ、ジェラルドさん。ああ、ジェラルド。驚異的です。バカすのかあれ。ありがとうジェラルド。身をもって教えていただいて。ここには悪い。なるー。これ今一押しのネタ。これか。これな。おお、怖っ。大爆発するな。気をつけないとな。おや、問題を探して。なんだ。ちょうどよく出くわしましたね。なんだ。なんか喧嘩してるな。あ、おい、どうした？誰でもいい。パンチパーサー。いやいや違う違う。お相手が心配で。あ、キノコ。あ、ちょっと待って、まだいるよ。パンチパーサーキノコ。あららら。ほら、言わんこっちゃない。みんなおケツを出して死んでるよ。で、パンチファーザーと話す。よう、勇者。来てくれて嬉しいぜ。俺の知らせを受け取ったんだろう。もう、いまだにこいつがティンカーベルポジションっていうのがちょっと受け入れられない。納得がいかないです。彼と一緒に悪い奴の悪いお尻をパンチしてやりましょう。さあ、スネーフェイトメイカー。待ってても、お尻はパンチされに来ないぞ。来ないよね。来ればいいのに。っていうかよ、俺いらないんじゃないか。パンチパーザーだけで十分な気がするけどな。ここか。おう、滑り台か。こいつは景気がいいね。おお、楽しい楽しい。で、あっちまで行くのか。よいしょ、到着。何がいるんだ？スケルトン系がいるのか。とりあえずな、サイクロン出していこう。これ、こうしてさ、撃って出して、撃って出してのが強いんじゃないか。このポイポイ系で。ただ、あれか、弾がなくなるのが早いから、ちょっとあれだな。マガジンサイズっていうか、相談数をね、ブライトフープで上げないとまずいですね。あ、結構減るの早いな。はい。見事です。まあでも強いっちゃ強いよね、やっぱりね。ん？あっちにいるな。ほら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 。俺はもう撃たないぞ。撃たない男としても、これから生きていくよ。どこだ？ん？こっちか。なんか飛んでる。おお！おい、勇者！
はい。勇者っぽく活躍するぞ。合意はいいか。口が悪いなもん。しんなりさせてあげましょう。その息だぜ。俺についてこい。あっちからめちゃくちゃ嫌な気を感じるんだ。ほう。精霊のヒゲがピックピクしやがる。嫌だ。ヒゲが生えてる精霊なんて。どっち？どっち？どっち？え、何？引っかかってるなんか。あっちか。よしよしよし。え？どこっすか？ちょっと微妙に止まりながら進むのやめてもらっていいですか？で？あ、自販機があるじゃん。おいおい、あれはフィーンドブルームだ。何それ？邪悪な空気をカモーし出してるぞ。カモーし出してんのか。俺が寄生してる奴の力の源だな。うるせえ。俺の精霊パワーで悪を浄化してやるから待ってる。怖え。で、どうすんの？なんだなんだ、どうした？お、ん？はい。何？寄生してる奴にたどり着いて豆の木を。あ、ちょっと声の気が高くなった。全部浄化しなきゃダメみてえだな。俺は持ち上げろ。え、持ち上げる。取る。ちっちゃい手のひらサイズだとめっちゃ可愛くない？ブリックがあのちっちゃい感じになるの？ビーンドブルームはあと三つある。うん。一番近いやつは東大だな。くそ。なるほど。これ全部ぶっ壊さないとダメってやつか。で、あっちに行けと。ちょっと待って、いろいろちょっと見たいんだ。はい、どうしようかな。ちょっと待って。ちょっと待ってくださいね。これさ、ポイポイビルドっていうか、ポイポイ武器なんだけどさ、弾の減りが早いから、一回ブライト夫婦に戻って、ちょっと、相談数アップさせてこようかな。これサブマガジンでしょ。サブマガジンっていうか。なんだっけ。サブマシンガンでしょこれ。違うな。これピストルか。ははーん。ちょっとピストルの相談数上げてこようかな。お金もあるしね。うん。で、ちょっとね、パパッとワープしてね、行っていきたいと思います。はい、タングルドリフトに戻ってまいりました。で、ピストルのね、相談数を600発、入れるようにね、拡張してまいりました。これで結構ね、こうやってね、撃って、リロードで、こいつらをね、たくさん呼び出せるんじゃないかなと思います。よし。行くぞ！こっちだな。さあ、今度はな、パンチファーザーが相手だからな、なんか来たな、おい。なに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 ？敵じゃないのか？何今の？おお、なんだこれ？ん？何？もう、ここもちょっとよくわかんねえとこだな。どっちにしてもあれだよな、パンチファーザーが今回のね、案内役なんでね、いいことないでしょうね。いやー、トーグと来てパンチファーザーのね、ブリックですからね。濃いのが続きますね。で、あっちでいいのかな？よし、とりあえずな、スタイクの打って、ポイポイしていくぞ。これ多分ね、普通に打つよりポイポイしてる方が絶対強いはずなんだよ。パイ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 。はーい。ここあれか、キノコがいっぱい出てくる。ねんか。よし、いっぱい。わー、こいつ気持ち悪いな、ちょっと。よし。さあ、かかってこい。どこだ？あっちにいるのか。撃って投げる。撃って投げる。よし。よし。いやー、なんかコンパニオンもね、二人いるとね、頼もしくていいですね。絵的にもね、楽しいですしね。よっ。よっ。どこ行った？え、下にいる。死んだか。うわー、すげえ頭してるな。いろんなマッシュルがいるんですね。面白いな。ん？で、あ、これなんだろう？玉ねぎかな？うわー、こいつやばそうだな。どうなの？大丈夫か？で、こっちだね。ん？どうしたらいいの？これ。ここに乗ればいいの？あ！
ほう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 。めちゃくちゃ鬼やばい方のやばい。パンチブラザーさん、声が高くなってちょっともう。ファッキンやばいじゃないよ。いけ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 。行ってこいや。いて。よし。弾の補給はちゃんとしとかないとな。で、上の方か。こっちかな。ちょっと待って。合ってるな。うん。よし。またキノコがいるな、おい。とりあえず、召喚してたの。よしよしよし。行け。みんな行け。やっちまえ。もうやろう。調子なんじゃないぞ。キノコの正気。なんか落ちてる。なんかスキンばっか落ちるな、今回。やばいやばいやばい。みんな本当にあれだな。アグレッシブっていうか。よし。これあれだな。弾がなくなると困るな。どっち行けばいいの？ここで上がればいいのかな？よし。いいよ。到着。これコンパニオン2人目だからそうそう死ぬことはないと思うんだけど。はい。チェックポイントか。どこら辺にある？あれか、多分。またいるな。絶対レード食らいなさい。あ、なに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 、ちょっと大きいの来た来た来た、やばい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 。何あれ。うわー、でも弱かった、すぐ死んじゃった。いてー、なんだよ、ちょろすぎる、ちょろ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 すぎる。軽いやつだな、もう。よし。あ、ゾンビなんだ。ゾンビシュルームって書いてあるんですね。へぇ。いってぇな、もう。いてぇよ。どこ？見事でしたよ。大丈夫。あとでしっかりご褒美をあげましょう。あなたたちはどういうものですか？まず敵を一掃しないとダメなのか。血ですか？血は好きですよね。いいよ、死んどけ。怒り出す。ほいちょ。勇者よ。よし。え、我を解放せよ、どこよ。ん？どこよ。あ、いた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 、ちっちゃくて見えなかったよ、ブリックさん。よし。パンチファーザーがフィンドブルームに、フェアリー魔法的なやつをぶっ放します。ん？ああ、敵が出てきちゃったよ。マジか。こいつは倒せと。よし。ここにたくさん召喚するぞ。いけー。撃って撃って撃ちまくれ。ちょっと待って待って。気づいたらいっぱいいる。自爆系は完備してください。よしよしよし。もう上とかな。自分ではちょっと狙いにくいから。このね、蛇みたいなやつにね、倒してもらいましょうね。痛えな、私の野郎。よー、よし。絵的には楽しいですね。キノコだらけだね。なんかまだいる？あ、いたね。あとどこに、まあ結構来てるな。何なんだろうな、あの謎の小袋。何が入ってるんだろう。よしよしよし、いや、まだいるか。あっちから結構来てんな。玉がよ、持つか。痛いよ、勘弁してください。なんか謎の小袋右側からポンポン投げてくるやつがいるんだけど、やめろお前。あ、でかいやつがいる。怖いなこれ。ちょっと夢に出てきそう。おお、ボクサー系なのかな。手が丸いけど。まだいる？下にいるのか。あ、下にもボクサーいますね。マッシュルとね、畑あってますね。でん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 。あ、やっぱうちのマッシュルの方が強いですね。結構あれだな、弾がもう250発しかないよ。まずいな、これ。
ちょっといろいろ弾を。よしよしよし。弾。で、どうなった？パンチファーザー。はい。お、なんだ？なんか邪悪なもんが近づいてるぞ。なんだ？フェアリーパンチファーザーを消化させたりはしません。どうした？あ、なんだ敵だ。なるほど、こういう仕掛けなのか。よし、よっ。うおー、いっとけ。みんなで袋叩きにしちまえ、やっちまえ。魔法系のあれですね、マッシュルームですね。あ、いいな、楽しいわ。みんないて楽しいわ。いて、なんか食らった。何？あ、危ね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 。キノコが飛んでくるよ。よし、まだいるな。なんか落ちてるの。ほんとスキンだらけだな。で、はい、パンチパーザーが落ちてますね。これ、ああ、体がないんだ。羽だけか。聖堂から邪悪なエネルギーを感じるぜ。うん、どこ？聖堂。ブルームはきっとあそこだな。早速行ってみようぜ。これか？聖堂。あっち側か。あれなんだよな。弾がさ、ちょっと、心もとないんだよね。スペルショットはいらんな。俺のクラスじゃないもんね。弾拾って。よし。さあ、こっから登るのか。危ねえな、これ。よっ、もう、苦手なんだよ、こういう。アスレチック系のアクション。で、こっちか。ん？どこだ？よし。さっきからあれですね。BGM がなんか、微妙ですね。てってってー。パッパッパーンってなってます。ん？どっちだ？こっちじゃないの？上か。俺はあんな卑怯な野郎は絶対許せねえ！たとえ俺が自然を完全に受け入れる精霊だとしても。おや？でもキノコを殺すのはいいのですか？ああ、あれはまた別だ。あいつらうざいからだ。街はめちゃくちゃになっちゃったけど、土地が上がったのは下に降りればいいのかな？だってみんな自分の土地は上がってほしいんでしょ？でしょ？あ、意味が違う。あ、そう。で、なんかドラゴンっぽいのやつがいるけど大丈夫？やっとくか。なあ、やばそうだからな。いけ。え、なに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 、え、ワープした、びっくりした。なに、え、いて、なんだ、ちょっと待て待て待て、なんだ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 、ちょっとこいつ敵なんじゃないのかもしかして。なんだよ、もう。びっくりした。え、俺どうなった？ちょっと待って、あれ、強くわからない。一定なんだー、もう勘弁してくれよ。ミミックじゃねえかよ、ふざけてんな。よし、みんなやっちまえ。よし、一定、危ねえ、落ちるんだよ。ここはなんかいろいろもらったかな。ナックルシギル、どうなんだろう。戦士のアゴヒゲ、どれもこれも微妙だな。あ、ポイズンダメージかかるな。スペルショットパワーって、あれなんだよな。俺のクラスじゃないんだよな。まあ、いっか。あれ、おかしいな。ちょっと待って。どういう状態これ。なんかワープしたよね、急にね。え？あ、合ってんのか。よかったよかった。このままね、道なりに進めばいいんですね。よーし、無視だ、お前らなんて。無視無視。
なんか魔法使えるけど、ムーシムーシ。行くぞ、乗り込め。ウィンドブルームを探せ。はい。ウィンドブルームどこよ。どこだろう。ん？この中かな。あ、ちょっと BGM が軽快な感じになってきましたね。ここか。これチェックポイントの？なんかいるなぁ、いろいろ。よっ。いっとけ。よし。笑ってるなぁ。お。お。いいよ。聞いてー、やめろー、謎の大ダメージやめろ。あ、結構いろんなとこ敵、あ、敵がな。でもやろ、ふざけんわ。しゃー、うん、どこでこれか、徹底除菌な。で、なんか、あ、良さそうなもん落ちてないこれ。どうなんだろうな。邪魔だね。ちょっとマシュー君ね。人が見てるのにね。こういう時に限って近づいてくるんだろ、お前。ちょっと装備してみる？よくわかんないけど。どういう感じ？あ、いいんじゃない？なんかかっこいいね。魔法使いって感じ。走る稲妻！で、ちょっと待って。ポイントが溜まってるな。ポイント振るか。あ、これも使えるようになったな。ボーンリーパー。はあ、ははあ。なんか難しそうだね。ライフ最大値とダークマジック効率。魔法クールダウン速度。なるほど。振ってみるか。で、魔法クールダウンか。よし。こんなもんかな。で、ここだな。よし。あれ？どこよ？こっちか。お願いします。口が悪いな、このティンカーベル。もう。あ、これでまた敵か。よし。はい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 。よし。ね、銃を投げるだけのね、簡単なお仕事ですから。よーよー、さあ来い。エイム必要ないです。およ、結構いるな。バッターズスケルトンアークメイジ。ん、何、お前も戦えよ。よし。あ、そうだ。さっき装備したやつを。くらえ！あ、かっこいい。いいね。ん？え？あ、またなんかボス出てきたな。弱い。あ、まだ敵がいるな、でも、ザコが。よし。城か。いいですね。盛り上がってきましたね。やっぱ最後は城に乗り込む感じがいいよね。で、どこにいる？え、マジどこ？あっちだな。左側だ。ん？え、どう行くのこれ。どっか別ルートか？こっちからか。ちっちゃえな、おい。こんなわかんねえよ。こんな窓。で、こっちか。よし。で、あ、なんかあるかな。弾か。お、いいんじゃない。これはファイアダメージか。脅威に満ちた広大な土地。そう、しとくか。整理整頓ほど血のたぎることはありません。あ、なんか絵だ、かわいいねこれ。あ、ティナの絵だね。いいですね。
ステンドグラスか。上は、あれですね。スタリオンですね。チープスタリオンの。あ、いろいろある。あ、これもティナだ。可愛らしいですね。へえ。あそこにもあるよ。誰が書いたんだ、これ。ねえ。ん？こっちじゃないのか。考えるのも悪くない。ガン飛ばしてる奴がいたら、俺っちがかじってやる。こっちか。あ、びっくりした。敵がいるよ。どうしよう。危ない危ない。デミニッチはあれですね。自分のことオレッチって言うんですね。よし。さあなんだ。なんかいいの声。どうなんだ。でも、もう、あれか。前の銃よりも、強いんだろうな、これな。これ、とか。こういう感じか。なんか懐かしいな、こういう銃もな。よし。あ、あそこに、自販機があるな。どうやって行くんだろう。こっちから回り込むのか。よし、とりあえず弾のね、回復しまして、もうお金な。全部使っちゃったからな。で、こっちか。はい。あ、こっから滑るのか。よし。町の人が高山病とかにならないといいな。正直。これさ、こんな急激に高度上げられたらさ、高山病どころの騒ぎじゃないよね、きっとね。おー。このマップ楽しい。よし、到着。はい。あ、町の人がいますね。あ、睨んでますね。すいませんね。俺のせいじゃないんだけど、まあ、片足、俺のせいかな？うん。暗いライトニングボルト。で、あっちにいるな。投げるぞ。ほら。よー。口が悪いな、デミリッチ。で、あ、なんか、ちょっとマッチョ見たな。サイクロプス、うおー、気持ち悪い。ちょっと待て、暗い。よし、気持ち悪い気持ち悪い気持ち悪い。レジデンツみたいなやつが来たな。よっ、なんかスキンだらけだな。ほんと、終わったな。ポイポイしてれば終わるよ。あら？どこ行ったの？よし。さて。どこだ？ん？こまめにね、弾は補給しとかないと。よし、チェックポイントか。なかなかあれだな、ピストの弾が出てこないな。なんか飛んでるな。飛んでると邪魔くさいから無視するか。よし、無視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 。行くぞ、無視だ。よし。でも弾は欲しい。弾は欲しい年頃。ない。さあ、ちょっと開けた場所に来たな。ちょっと激戦な感じがすると。いってー、お前、ふざけんなよ。くそ。もういろんなとこに撒いて。よし。いいぞいいぞ、撃ち落とせ。ほらほらほら。少し濃くね、お前ら。どこだ？あれか。さてさて。よーよー。結構あれですよね。やっぱりあの、CPU が撃ってくれるとね、遠くの敵もね、絶対合ってますからね。俺のようなクソエイムじゃないから、助かりますね。なんか上にあるな、これ。取れるかな？あ、ダメか。こっちからか。いってえよ、なんだよ。よし。ん？あ、うー！くっそ。
ほんとスキンだらけ。なんか強い武器欲しいな。まあ今のでも十分強いんだけどさ。ああ、これ罠ですね。よ。よし。で、こっちか。よ、勇者。腹立つな。よ、勇者じゃないよ。で、パンチファーザーと話す。ミニチュアサイズではなくなったのですね。おっと、細かいとこに気づきやがって。そういうとこ好きだぜ。さて、俺の精霊ヒゲによると、次のフィンドブルームは少し手がかかりそうだ。援護は頼んだぜ。よし、ついてこい。お前に援護は必要なのか。豆の木の生命力を吸い取ってる。うん。そんなの俺が許さねえ。雄大で美しい豆の木を守らなきゃな。これ声優さんも普段こんな感じの声質なんですかね。だとすると電話とかに出られるとすげえ怖いだろうな。うわーっと来たな、いろいろと。お見舞いしてやるぞ、ね、おー、なんだなんだ、ジョジョか、おい。いっとけ。よしよしよし。よし。俺は銃をばらまく簡単なお仕事ですから。いろいろいるな。撃て。いて、なんだなんだな、どっから、どっからね、どっから、お前か、今ふざけやがって。よし、弾どこ、あとあっちか、なんかいろいろ撃ってきてんだな。どこ行った、お来たな。今回あれですね、魔法が楽しいですね、すごくね。うわ、ちょっと待って、でかくないこいつ、ちょっと待って。やばいぞ、これ。なんで俺にだけ来るんだよ、ふざけん。敵がどっか後ろにいるな。あれか。激しい、激しい。よし。なんかブリックがあっちでガンガン殴ってんな。なんだなんだ。うぜえ。よ、勇者じゃねえ。何が落ちてるかちょっとチェックだ。よし。よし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 。これは？これは、持ってないやつだ。こんなもんか？武器とかは良さそうのは落ちてないかな。行くか。で、話すと。どうだ、これで老廃物を落としてすっきりだな。精霊ってのは汗をかかれんだぜ。テカるだけだ。ほら見ろ。それを汗というのんじゃ。とにかく、これで本体にたどり着けるようになったはずだ。はい。じゃ、待ちで会おうぜ。で、こっちか。よし、行くぜ。ん？ここか。よし。ここからまた滑り台か。よし、行くぞ。乗り込め。あ、何あれ？ちょっと待って。当てた方がいいの？当てた方がいいの？ちょっと待って待って。当てたいけど、無理だった。くっそ。なんだ？なんか応援してくれてる？なんかツールドフランスみたいになってるけどね。なんかギャラリーがいますね。どうもおい、シャメ取られたぞ、お前。勝手にネットなんかにあげるんじゃないぞ、お前。よし。あ、次は当てる。よし。今回は随分アスレチックだな。ひょー。こっちかな？よーし、ついたやだ。ふぅ。で、どっかになんか、自販機はないのか。で、どこ行くの？待って。マップを見ると、ん？
あれこれ戻ってきた、もしかして。一周ぐるっと回ってきたのか。はいはい。あれ？じゃあこれであれかな？敵の拠点に乗り込める感じかな？ちょっと待って。よいしょ。まず弾の補給をして。よし。あ、そんな感じだな。あ、いますね。パッキンパンチファーザーだ。よーし、じゃあ突入して。はい。規制野郎をぶっ飛ばしてきてくれ。無事終わったら、俺が出してやる。めちゃめちゃ厄介な、でかつのキノコの下が下で待っています。ネタバレすんなよ、お前。キノコが待ってんのか。よし、行くぞ、お前ら。マッシュボー。マッシュボー？うん。ネミレッチ。一言。一言お願いします。サボテンかコンデ、ストーカーとバンディットかダンス。この世界では子供を見かけることは一切ないのに。行くぞ、乗り込め。やっちまえ。おお、でかいキノコか。よしよし。とりあえず、くらえ。天井より降り注ぐ怒りです。とりあえず投げる。もう、弾が続く限り投げる。おー、いけー。おー、ヘリがやばい。ヘリがやばい。いいのか、これは。もう死ぬぞ。まずい、この銃。なんだ、これ。近接攻撃のクリティカルヒットか。まあ、売り物として持っとくか。え、もう終わっちゃったよ。これまずかったかな。このポイポイビルドはまずいかもしれない。まだビルドってほどじゃないけど。で、こっちか。よし。なんかあっけなかったな。え、ちょっと待って、どうすんのこれ。ん？突っ込めばいいのかな。よーし。で、どこ？こっちか。あ、戻ってきましたね。お疲れ様です。勇者のおかげで解決だな。いいえ、大したことではありません。いやー、豆の木が助かってよかった。ありがとな。ええ、それから町の人々も。これどうなんの、この町。あー、まあ、このまんま。無事で何よりだ。絶対放置だろ、これ。こうしてついに脅威は消え去りました。はい、逃がした。フェアリーパンチファーザーはまた、自由にどこかへ行き、自然と触れ合ったり、何かをパンチしたりすることでしょう。うん、そんな感じ。てなわけで、クエスト完了。あー、終わりましたね。前回のジャーと一緒でね、この豆のクエスト大変だったな。はー、まさか。フェアリーとしてね、ブリックが登場するとは思いませんでしたね。そうか、そうか。だから、往年のね、キャラクターが立て続けにね、出てきましたね。トーグとね、ブリックでしたね。これ結局、メインっぽいけどメインじゃねえんだよな。まあいいや、時間的にこんな感じかな。1時間半ぐらいやってるか。はい。で、今回はね、とりあえず、ジャックと豆の木のような感じでね、凶悪なね、豆が育ちまして、その豆をね、パッキンパンチファーザーと一緒に、ブリックと一緒にね、打ち倒すというクエストをやりましたね。いやー、今回もちょっと濃かったな。てかもう、濃いやつしか出てこなかったからな。で、あれか、デミニッチがね、新たに、仲間に加わったよって感じか。ちょっと、君。絶対逃げるな。ちょっと。何もかもがっかりだ。人間とか、はい、こんな感じですね。そう思うことが多くなりますね。はい。トリオがね、結成されました。なんでこの3人がですね、これからね、どんな冒険を繰り広げるのか、どんなことが待ち受けているのか、楽しみですね。それでは、ワンダーランズ、タイニーティナと魔法の世界、3幕目でございました。ありがとうございました。バイバーイ。